君は君でいいんだぜ。たけだけしいたけの向かい風にしいたけ、られがちのこの世にしいたけ、やはり君はいいんだぜ。だから今日はワン・ツー・スリーカウントで忍ぶの言わずにキノコの話、押されても飯が食えるし、いるライブと裏腹に減るし、奥さんその部位は別に追加点入れない、メルシー。体にいい繊維、ビタミン D はメディセン、そしてグルタミンとグアニルがグルになる、もういい古い出す。自慢のハートに飾り包丁、重視のカートにかなり損傷、これにはハットリー、センスも上々、タートビー込めて工場、つまりしいたけに送りたいありたけのリスペクト、俺も言い訳せずにしいたけの知識リリーステスト。しいたけには2種類ある、1つは原木、1つは菌床、原木は菌床で菌床は人工、一長一短の印象、栽培スピードの点では原木が菌床で菌床が菌床、美味しさでは菌床が菌床で原木が菌床。松茸、あいつは確かにすごい、空気を作る脅威、ランキング手は様と並んでいつも上位、キノコ戦争で勝ち越し出す、幅と出汁を利かす、言うことなしの資格、皆が網の支度し出す秋の味覚。なめこ、あいつも確かにすごい、あいつはゲーム業界になっくり込み、市民は迷わず口座振り込み、誰しもに受け入れられた A 判定の名探偵、キノコ戦争を濡れると抜けてく作詞だぜ。しいたけ、君はライバルが多いんだね、すでにマッシュルームは満室だぜ。だけどしいたけ、お前がナンバーワンの地位だぜ、老若男女何時何曜日食べても美味しいんだぜ。ああしいたけ、やはり君はいいんだぜ。たけだけしいたけの向かい風にしいたけられず頑張るぜ。しいたけ、俺もお前みたいにしっかりとした軸が欲しいんだぜ。